京タワーよりタワーより大きいよね、確かにね。結構東京スカイツリーとかでも登るね、お金結構かかるということですな。無料だったらいいんだけどね、ここね。まあ独り言なんだけど、これで東京スカイツリーは登ったことないからわかんないけど、まあ値段も結構するということだね。話は変わるけど、どこにもこういうね、展望のタワーがあればいいかもね、うん、あの東京タワーじゃないけどこう登るとあって、うん、ねスカイツリーも結構良さそうだね。まあ景色がいいだろうね、東京は。だけど入場料だけで結構高いっていうのがあるね。入場料だけでもう2000円超えてる、高いね、東京の物価指数っていうのは。まあ、東京おしゃれだよね、こう旅行雑誌に毎回持ってるんだけど、まあ、だけど高いっていうのがあれだね、ネックだね。私が東京行ってたらあれだね、カービィカフェかもね、仙台ね、高いでしょうけど、インスタ映えとかで、ね、まあ写真映えもするよね、カービィカフェって。ベーシックインカムでお金配ってくれたらね、あ東京であこれいいなとかあるでしょうけどね、今は夜中でちょっと厳しいよね。こうあ東京であカビカフェ行って楽しいとかね、やっぱそうなるためにはベーシックインカムでね、でみんなでお金を発行し合えば一番いいんじゃないかなと思うんだけどね。楽しい夜中だったらみんなあいいなと思うだろうけど、いや今の夜中ではちょっと違うやろって思う。でもビルばっか作らんでね、緑もやっぱりいっぱいあった方がいいよね。ビルもビルだらけでなんか、うん、ちょっとなっていうとこもあるよね。まあ東京もちょっと郊外に行くと結構あれだよね、緑が多いの知ってるけど、まあ真ん中はすごいもんね。まあカービィカフェは可愛いよね。星のカービィが好きな人だったら私だったみたいな人だったらそっちにしか、だけど高いね、カービィカフェの値段見たら、うん、やっぱ物価、やっぱベーシックインカムに早くなってくれた方がいいな。